さあバトルスタート。 FR のみならず250万円クラスの4区 FF 相手にアルクセイトは筑波でどこまで踏ん張れるか。スタートを決めたのはアレクセイト、そしてトラクションに勝るインプレッサ。さあリプレイは拓也8から。なかなかいいスタートだぞ。トルクは格上のインプレッサ、ぐんぐん前に出る。ちょっと出遅れた S2000、 それでもいった。おお、ガンさんも来る。ひどいね。うわー、ちょっと待って、そんなとこから動かないだろう普通。拓也8早くも1位。さあライバルたちはどう動く。うわー、みんな速い。中谷スカイラインもいった。あばば、もう道並ロードスター、早速筑波バトルの手洗い洗礼を受ける。なんでそのとこでブレーキ踏む。あれ、服部さんテープって言った。かわいそうに。軽いとはいえ160馬力のロードスター、つらいか。速いな、おい S2000、 マジですか。黒沢 S2000 だけじゃなく他のライバルもガンガンやってきた。さあバックストレートはどうだ。あんた遅いじゃないか。もう行っちゃうのかよ。コーナリングマシンの S2000 にどこまで近づけるか。もうそんな悪くないぞ。抜かれはしたが最終コーナーで S2000 についていく拓也8。コーナリングはいいがストレートでは加速に勝る2台がインを狙う。重量級のスカイラインでもしっかりとインをキープできてる。ケリオインテアルと変わらない。コーナーいけてるじゃん、スカイライン。トップは黒沢 S2000、 中谷スカイラインも拓也8をプッシュプッシュ。コーナースカイラインの速いね。パワーも当然こっちの方があるし。1500キロオーバーの車重をものともせずインフィールドでも速さを見せるスカイライン。さあストレート加速勝負。あ、来ちゃった来ちゃった。加速は負けちゃうよな。ターボも来た。上から8、やっぱりストレートがバイバイとかやられちゃったよ。君たち横向いてるよ。ドリフトが決まるスカイラインは偉い偉い。ミサイル走りしてほしい。もうスタートで抜かれてしまったからな。バトルは3周目に突入。まあちょっと8の動きをちょっと見てみましょうか、後ろからね。8とインテはどう違うのか。やっぱエンジンの加速だよね。8のインフィールドでの速さは18インチタイヤが効いているはず。 NA のロータリーはやっぱりちょっと辛いよな。立ち上がりはインテのセカンドの方がちょっと、トルク感というか下の方出るみたいですね。インテはどうなのよ。加速変わんないなおい。ここまではインテ相手にがっぷり四つのアレクセイト。さあバックストレート加速で勝負だ。やっぱインテの方が少し小さく回れそうで、ついでにこのストレートスピードもインテの方がちょっとあるぞと。インテにも行かれちゃうの。ストレート後半の加速はインテの勝ち。いい勝負だなインテと。
バトルは4周目。このままインテに離されなきゃ殊勲賞だ。お、でもコーナーはどうだ。ああ、いい勝負。うわブレーキングペロペロになってきたよ、ペロペロに。これ Z と同じぐらいの車高重心の位置だったら本当にすごいんじゃないかな。道上選手、ロードスターはどう？タイムアタックの時に内圧を 2.3 から 2.8 まで上げたらだいぶコーナリング特性が良くなった。さあ、各社の差が開いてきた。ちょっとずつ離されちゃうな。でもすごいよく曲がるんだよね、足は。いよいよ最終ラップ。ブレーキやばあブレーキおお、ちょっとアンダー出だしたぞ。トップ S2000 とスカイラインの差が少し縮まったか。ブレーキも大丈夫だね。垂れてこないよね。ねえガンさん、後ろから中谷スカイラインが来てますよ。もう遊んで。どうやらガンさん一人じゃ寂しかったみたい。コーナーで詰めてます。ブレーキきついみたいだね。インテのブレーキは問題なさそう。いけはっちゃん。よいしょ。あー、いけない。まあスタイリングがかっこよくて楽しめて、大人4人が楽に乗れて、でこういうサーキット走行も悪くないよこれ。というわけでリアルスポーツ S2000 がぶっちぎってバトル終了。高級車ながら2位に入ったスカイラインクーペは予想外。またコストパフォーマンスの高いインプレッサー WRX にも注目だ。 RX8 はコーナーでいい勝負を繰り広げただけに残念。